なんだ敵か。うわなんなの。リアナ様お逃げく。いたぞ。逃がすな。どこへ。光のエグベルト。無駄な手。よろしい。では。何をしているの。は急ぎな。ぐずぐずしてると奴らが来ちまうよ。いいタイミングだな。奴らから船を奪ってベルゼリアへ急ごうぜ。あとどれくらいで準備が。あはこの脳な仕方がないね。はっ、わかりました。命。
しょうがないね。まだです。こうなったら。わかりました。船を出港するまでおとなしくしてもらおう。これで終わりだ。やろう。急ぎましょう、エルヴィ。そうじゃな。執行の準備に。ものに使おう。
熱風よ吹き荒れろ。